はい、それじゃあ実況動画マーダードやっていきたいと思います。今回はもう犯人を捕まえてこれで最終回としたいと思います。まあ999%無理ですね。今夜は妙なことばっかりおお起きるな。おおお、資料がめっちゃ落ちた。これか。エロ本か。ああー、違った。間違ってはいけない間違いをしてしまった。はあ、死因は考察。おや、ここだけで11個集めるっていう感じですかね。このポルターガイストは一体こいつか。いや違うな。あ、なんかありますね。うん、ふむふむ。あと4個。あ、これっぽい。やっぱり犯行現場ですね。確かに大事ですね。あと3つ。この人義理の兄弟やったらしいんですよ、ロナンと。似てますもんね。あ、これか。え、こいつか。全然似てないような気がする。なんだこいつ。おお、いつの間にそこに座ったんだ。思念操作すべきことを思い出させる。あ、すごい。これコントローラー動かすだけでなんか動くんですね。へえ、初めて知りましたね。まあ、めんどくさいんでアナログスティックでやりますけど。すべきことというと、マークの資料とか知りたいですね。あ、違うんか。こいつはしなくてはいけない作業。ポスター共通点か。あれ、やばい。難しい。なんだ。ポスター、容疑者、ベルキラー事件の地図。こいつは一体何者なんだ。パソコン使ってるからな。パソコン使っていると言ったらやっぱ YouTube。僕の実況動画、断捨離のいいね、評価してくれるんじゃないんでしょうか。あれ、どの辺にあるんですかね。この辺かな。ちょっと見えてないんですよ。まだやっぱ手がかりつかめてないんか。絶対探さんとダメですね。もう今回の実況全部使っても探し出してみせます。まあそんなことはさておき、本気で何をしたらいいかわからないですね。事件の容疑者かな。あ、違う。やばい。3回間違った。あ、でも、特になんもないっぽいですね。じゃあ、とりあえず、類似点かな。あれ、これも違う。え、現場に手がかりなし。ポスター、苛立ち、地図。いや、地図かな。これも違う。やばい。苛立ち。絶対違うやろ。なんで残されたマーク、手がかりなし。ポスターですかね。あ、ポスター。行方不明の入居者の情報を調べなきゃ。いや、難しい。これは、なんでポスター。まあまあ、何はともあれ、あと一つ。ここで、ポルターガイスト。誰も動かんのか。あと一つは何でしょうか。またこいつ。あ、覗き見。あ、なるほど。表示。へえ。えなん、表示って書いてますよね。あれ、表示。えーっと、これは最も重要。あ、こっちもあるんか。重放出は御社で身柄を拘束中。あ、これだ。よし。これで捜査を完了する。これで情報は全部手に入ったな。目撃者の子を探そう。どこだ。
あー、2階っぽい。なんだこれは。これ結構気になりますね。一体何なんでしょうか。よくわからないですね。ポルターガイスト。おっ、ジュースが出てきた。おっ、これは飲み放題なんでは。いやすげえ。めっちゃいい。お、どこに行けばいいのかな。拘束中って言ってましたから、とりあえずなんか説明受けてるんじゃないんでしょうか。あ、ここか。あ、ここだ。鍵一本につき犯罪事実一件。全部重罪だ。分かってるよな。そうか、じゃあ仕方ない。せいぜいくつろいでろ。先は長いぞ。落ち着け。いいか、君を助けてやる。おふくろさんの手帳はここにあるのか？ある。確かに手帳は母さん見つける手がかりだけど、あんたは死んでる。無理だよ。一体あんたに何ができんの？ここは俺の庭同然だ。おふくろさんは誰に協力してた？答えろ。知らないよ。確か爆弾とかって。バクスターか。分かった。奴の部屋は2階だ。俺から離れずについてくるんだ。どうやって？カメラあるよ。任せろ。何？カメラも壊せるのか。おお、便利ですね。死後の世界ってこんな便利なのか。おお、勝手に行くのか。おお、ついていくぜ、俺が。意外と早いな。おっと、どうした？なるほど。段ボールが必要だ。合図を持て。見つからないように向こうのドアまでリードしてやる。楽勝？捕まったくせによく言うよ。かがめ、見つかるぞ。おいおい、勝手に行ったぞ。どこ行った？どこ行った？あれ？あれ？いないぞ。ウルターガイス。いいぞ、行け。あ、そこか。よしよし。なんでこれで見つからない？お前らはアホか。おい、すぐそこにいるぞ、ここに。なんで見つからない？とりあえずこれかな。よしよし。止まるな。止まるな、止まるな。警察アホか。次は、あ、もう結構いけますね。これか。よし。いけいけ。あれ？よし。あ、なるほどな。慎重に行くんだぞ。団結力が大事だ。団結力が大事だ。全く意味がわかんねえぜ、今の状況と。よしよし。よく言った。よくやったな。もう一息だ。そういうのいらないから。ここまで無事に切り抜けただろ。自分は死んでるくせによく言う。ああ、待ってくれ。悪い。ああ、そこを通れないんだ。ちょっと助けてくれ。なんでよ、飛び越えたら幽霊でしょ。はあ？幽霊にもできないことはある。俺がいないとどの部屋かわからないだろう。よし、いい子だ。私の頭の中、勝手に読まないでよね。なんだそれは。絶対割に合わないよ。読めっていうことか？読めないですね。わあ、気色はある。これが現実世界で見えてるってなると嫌ですね。出てってよ、ほら。そんなに出て行ってほしいのか。出て行かなかったら何かあるんでしょうか。ないっぽいですね。任せろ。この、あ、入手する。あ、これは関係ないか。どうするんだ？あ、これだ。よし、動くんだ。動かねえのかよ。あ、これか。よしよしよし。わ、絶対何かいる。
もう一人動かさんとダメっぽいですね。これでどうだ？よし。進んだ。いい感じだ。さあ入れ。よしよし。で、ここに来たはいいけど、おや、危なかった。誰もいないよ。刑事は大抵昼勤務だ。それでバクスターの部屋はどこ？右手の奥だ。分かった。何なんでしょうか。自分の部屋なんでしょうか。レックス・レイズ、レックス・レイっていうと、兄弟の部屋かな。ですね。ひげがよく似た兄弟の部屋ですね。お前のおかげでジュリアの心の病は随分とマシになった。今頃はきっと一緒にいるんだろうな。なるほど。じゃあとりあえずこの目撃者のとこ、目撃者、あいつか。また捕まりたいのか。こんなに派手に散らかして。元からぐちゃぐちゃだったよ。ああ、知ってる。こんな狭い部屋なのに、一体どこに隠してんの？さあな。これは何の音だ？写真か今のは。お前の前科を誰かがもみ消してたな。証拠を見つけたぞ。あいつ結局このファイルは使わなかったのか。どうぞごゆっくり。手帳は私が一人で探すから。そう焦るな。落ち着くんだ。警官はすぐ見つかる場所には隠さない。よく考えてみよう。母親の手帳はどこにある？また推理ですね。うわー、銃もある。メッセージいいから手帳探してよ。オッケー、手帳を探そう。新着メッセージで、これか。昇進の表彰状。町の兵を守るため。殺害方法は違っても内側に限るものは同じ。関連性がないように見えるから警察は各事件の接点に気づいていない。バクスターを除いては心から信用できる相手ではないけれど彼が唯一の望み。バクスターが信頼できる相手か。なんかあいつあんま信頼できそうにないんですよね。結構なんかロナンを敵にしとるような感じがするんですよね。本当に信用していいやつかどうか結構疑問ですね。結構順調に進んどったんですけど、やっぱ詰まりますね。この辺かな。留守電のメッセージを再生してくれ。なるほど。オッケー。バクスター、お前はこの事件から外れた。霊能者の手帳と関連資料をすぐ俺の部屋に持ってこい。レックスが渡せと言ってる。つまり手帳はこの部屋にあるってことだ。よし。なるほどなるほど。遊んでないで早く探して。遊んでないわ。もうこれだけで推理できるっていう。推理まだできないですね。本棚は見れないし、やっぱこの部屋だけか。どれだ？これか。あれ、パソコンか。あれ、パソコンでもないと。ないぞ。なんかありましたね。これか。分析する？この壁の汚れは何だ？
どの壁の汚れだ？これ、ああ、確かに若干汚れてますね。ああ、なるほど。ずらした後ですね。額縁の形と一致し、壁に跡がついている。あれこれだ。あれ、まだあるんか。あ、3つありますね。10かどっちが色？あ、じゃない。形と一致しているか。で、同じ色。よし。ずらしたっていうことですね。こっちは、あー、見えない。掛けがね。なるほど。よし。わかったぞ。見つけたぞ。銃あんじゃん。ラックの横に仕掛けがある。あった手帳。君はその記号の意味全部わかるのか？ちょっとだけね。あの男は私のことを知っている。やっぱり奴に追われてたってこと？まだわからない。よし、行こう。なんてドジなんだ。まさかこっから重要な手がかりが見つかるなんてことがあるわけがない。ないわけがないか。博物館。どうして？なんで手帳に？さあな。まあいい。後で考えよう。どこかにいるはずだ。ここは俺が探す。奥の部屋だな。まずい。見つかるだよ。早く行け。やばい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 。そこ見つかるんじゃないんか。何をしている？あ、やばい。それはまずい。ポルターガイストだ。もう少し急いでくれ。よし。ぶっ壊れてやる。その調子だ。これで大丈夫。あ、そんなところに。これは、あ、やっぱこいつらどうにかせんといかんらしいですね。とりあえずここ、あれ？あ、そっちから降りることができるんかい。早いな。で、あ、それでこの空き缶を使えと。でも警官がどこにいるかはわかんないですね。あ、話せますね。待つんだ。誰も来ないか確認する。レックス。誰？手強い警官だ。よし、あそこの部屋までダッシュするんだ。俺が合図したらな。ちょっと待って、警部補、一体何の騒ぎだ？よし、行け。早く早く。脱出マジックか。あの部屋には鍵がかかる。捕まえたら聞いてみますよ。警部補、ロナンは優秀な警官でした。彼は仕事に誇りを持ってた。嘘をつかれるのは嫌いだ。いえ、そんな、私は彼を悪く言うつもりは。ロナンが警官になったのはな、ガキの頃の悪さを帳消しにしたかったからだ。周りが自分に対して抱くイメージを否定する根拠になると考えたからだ。俺も噂は聞いてる。お前たちはロナンが前科持ちだと思っていただろうし。いそんな。や、いいんだ、言い訳はいい。分かってる。それでもあいつはな、奴は心にもないことを口にすることはなかった。だろう。ああいう度胸のある奴は近頃見かけない。褒められた男じゃなかったが、奴は自分を偽らなかった。いいやつですね。みんな悲しんでいます。嘘をつくなと言ったろ。いいやつですね、こいつ。やっぱ友達には一人こういう人が欲しいですね。いやー、自分が死んだ時に自分のことを
よく言ってくれるっていうのはおかしいですけど、やっぱ本当に理解している人っていうのが欲しいですね。いやー、本当にああいう友達おったらもう多分人生。何この部屋。捜査本部だ。ベルキラー事件の情報が集まってる。人生かなりいいと思います。バイバイ。おい、これ以上一人で行動すると殺されるぞ。じゃあこうしよう。借りは返す。警察署を脱出すると。そうですね。じゃあとりあえず今回はこの辺としときましょう。いい友達見つけましたし、次はあの女の子をストーカーするとこから始めます。ではバイバイ。今頃はきっと一緒にいるんだろうな。あー、なるほど。じゃあとりあえずこの目撃者のとこ、目撃者、あいつか。また捕まりたいのか。こんなに派手に散らかして。元からぐちゃぐちゃだったよ。ああ、知ってる。こんな狭い部屋なのに一体どこに隠してんの。さあな。これは何の音だ。写真か今のは。お前の前科を誰かがもみ消してたな。証拠を見つけたぞ。あいつ結局このファイルは使わなかったのか。どうぞごゆっくり。手帳は私が一人で探すから。そう焦るな。落ち着くんだ。警官はすぐ見つかる場所には隠さない。よく考えてみよう。母親の手帳はどこにある。また推理ですね。うわー、銃もある。メッセージいいから手帳探してよ。オッケー、手帳を探そう。新着メッセージで、これか。昇進の表彰状。町の兵を守るため。殺害方法は違っても内側にたぎるものは同じ。関連性がないように見えるから警察は各事件の接点に気づいていない。バクスターを除いては心から信用できる相手ではないけれど彼が唯一の望み。バクスターが信頼できる相手か。なんかあいつはあんま信頼できそうにないんですよね。結構なんかロナンを敵にしとるような感じがするんですよね。本当に信用していいやつかどうか結構疑問ですね。結構順調に進んどったんですけど、やっぱ詰まりますね。あ、この辺かな。留守電のメッセージを再生してくれ。あ、なるほど。オッケー。バクスター、お前はこの事件から外れた。霊能者の手帳と関連資料をすぐ俺の部屋に持ってこい。ネックスが渡せと言ってる。つまり手帳はこの部屋にあるってことだ。よし。なるほどなるほど。遊んでないで早く探して。遊んでないわ。もうこれだけで推理できるっていう。あ、推理まだできないですね。本棚は見れないし、やっぱこの部屋だけか。どれだこれか。あれパソコンか。あれパソコンでもないと。ないぞ。お、なんかありましたね。これか。はい、それじゃあ実況動画マーダードやっていきたいと思います。今回はもう犯人を捕まえてこれで最終回としたいと思います。
まあ999%無理ですね。今夜は妙なことばっかりおおおおお、資料がめっちゃ落ちた。これか。エロ本か。ああ違った。間違ってはいけない間違いをしてしまった。はあ、死因は考察。おや、ここだけで11個集めるっていう感じですかね。このポルターガイストは一体こいつか。いや違うな。あ、なんかありますね。ふむふむ。あと4個。あ、これっぽい。やっぱり犯行現場ですね。確かに大事ですね。あと3つ。この人義理の兄弟やったらしいんですよ、ロナンと。似てますもんね。あ、これか。こいつか。全然似てないような気がする。なんだこいつ。おお、いつの間にそこに座ったんだ。思念操作。すべきことを思い出させる。あ、すごい。これコントローラー動かすだけでなんか動くんですね。へえ、初めて知りましたね。めんどくさいんでアナログスティックでやりますけどすべきことというと、マークの資料とか知りたいですね。違うんか。こいつはしなくてはいけない作業。ポスター共通点か。あれやばい。難しい。なんだ。ポスター、容疑者、ベルキラー事件の地図。こいつは一体何者なんだ。パソコン使ってるからな。パソコン使っていると言ったらやっぱ YouTube。僕の実況動画、断捨離のいいね、評価してくれるんじゃないんでしょうか。あれ、どの辺にあるんですかね。この辺かな。ちょっと見えてないんですよ。まだやっぱ手がかりつかめてないんか。絶対探さんとダメですね。もう今回の実況全部使っても探し出してみせますまあそんなことはさておき、本気で何をしたらいいかわからないですね。事件の容疑者かな。違う。やばい、3回間違った。でも特になんもないっぽいですね。じゃあとりあえず類似点かな。あれこれも違う。現場に手がかりなし。ポスター、苛立ち、地図。いや、地図かな。これも違う。やばい。苛立ち。絶対違うやろ。何でする。この壁の汚れは何だ。どの壁の汚れだ。これ、確かに若干汚れてますね。なるほど。ずらした後ですね。額縁の形と一致し、壁に跡がついているあれこれだ。まだあるんか。3つありますね。10か。どっちが色。じゃない。形と一致しているか。で、同じ色。よし。ずらしたっていうことですね。こっちは見えない。掛けがね。なるほど。よし。分かったぞ。見つけたぞ。銃あんじゃん。ラックの横に仕掛けがある。あった手帳。君はその記号の意味全部わかるのか。
ちょっとだけね。あの男は私のことを知っている。やっぱり奴に追われてたってこと？まだわからない。よし、行こう。あ、もう。なんてドジなんだ。まさかこっから重要な手がかりが見つかるなんてことがあるわけがない。ないわけがないか。博物館。どうして？なんで手帳に？さあな。まあいい。後で考えよう。どこかにいるはずだ。ここは俺が探す。奥の部屋だな。まずい。見つかるなよ。早く来て。やばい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 。そこ見つかるんじゃないんか。何をしている？あ、やばい。それはまずい。ポルターガイストだ。もう少し急いでくれ。よし。ぶっ壊れてやる。その調子だ。これで大丈夫。あ、そんなところに。これは、あ、やっぱこいつらどうにかせんといかんらしいですね。とりあえずここ、あれ？あ、そっちから降りることができるんかい。早いな。で、あ、それでこの空き缶を使えと。でも警官がどこにいるかはわかんないですね。あ、話せますね。待つんだ。誰も来ないか確認する。レックス。誰？手強い警官だ。よし、あそこの部屋までダッシュするんだ。俺が合図したらな。ちょっと待って、警部補、一体何の騒ぎだ？よし、行け。早く早く。で、残されたマーク、手がかりなし。ポスターですかね。あ、ポスター。行方不明の入居者の情報を調べなきゃ。いや、難しい。これは、なんでポスター？まあまあ、何はともあれ、あと一つ。ここで、ポルターガイスト。誰も動かんのか。あと一つは何でしょうか。またこいつ？あ、覗き見。あ、なるほど。表示。へえ。え表示って書いてますよね。あれ？表示。これは最も重要？あ、こっちもあるんか。重放室は御所で身柄を拘束中。あ、これだ。よし。これで捜査を完了する。これで情報は全部手に入ったな。目撃者の子を探そう。どこだ？あー、2階っぽい。なんだこれは。これ結構気になりますね。一体何なんでしょうか。よくわからないですね。ポルターガイス。おっ、ジュースが出てきた。おっ、これは飲み放題なんでは。いやすげえ。めっちゃいい。お、どこに行けばいいのかな。拘束中って言ってましたから、とりあえずなんか説明受けてるんじゃないんでしょうか。あ、ここか。あ、ここだ。鍵1本につき犯罪事実1件。全部重罪だ。分かってるよな。そうか、じゃあ仕方ない。せいぜいくつろいでろ。先は長いぞ。落ち着け。いいか、君を助けてやる。おふくろさんの手帳はここにあるのか？ある。確かに手帳は母さん見つける手がかりだけど、あんたは死んでる。無理だよ。一体あんたに何ができんの？ここは俺の庭同然だ。
おふくろさんは誰に協力してた？答えろ。知らないよ。確か爆なんとかって。バクスターか。分かった。奴の部屋は2階だ。俺から離れずについてくるんだ。どうやって？カメラあるよ。任せろ。何？カメラも壊せるのか。おお、便利ですね。死後の世界ってこんな便利なのか。おお、勝手に行くのか。おお、ついていくぜ俺が。意外と早いな。おっと、どうした？なるほど、段ボールが必要だ。合図を持て。見つからないように向こうのドアまでリードしてやる。楽勝？捕まったくせによく言うよ。かがめ、見つかるぞ。おいおい、勝手に行ったぞ。どこ行った？どこ行った？あれあれ、いないぞ。ウルタガイス。いいぞ、行け。あ、そこか。よしよし。なんでこれで見つからない？お前らはアホか。おい、すぐそこにいるぞ、ここに。なんで見つからない？とりあえずこれかな。よしよし。止まるな止まるな。警察アホか。次は、あ、もう結構いけますね。これか。よし。いけいけ。あれ？よし。あ、なるほどな。慎重に行くんだぞ。団結力が大事だ。団結力が大事だ。全く意味がわかんねえぜ、今の状況と。よしよし。よく言った。よくやったな。もう一息だ。そういうのいらないから。ここまで無事に切り抜けただろう。自分は死んでるくせによく言う。ああ、待ってくれ。悪い。ああ、そこを通れないんだ。ちょっと助けてくれ。なんでよ、飛び越えたら幽霊でしょ。はあ？幽霊にもできないことはある。俺がいないとどの部屋かわからないだろう。よし、いい子だ。私の頭の中、勝手に読まないでよね。なんだそれは。絶対割に合わないよ。読めっていうことか？読めないですね。わあ、気色はある。これが現実世界で見えてるってなると嫌ですね。出てってよ、ほら。そんなに出て行ってほしいのか。出て行かなかったら何かあるんでしょうか。ないっぽいですね。任せろ。この、あ、入手する。あ、これは関係ないんか。どうするんだ？あ、これだ。よし、動くんだ。動かねえのかよ。あ、これか。よしよしよし。わ、絶対何かもう一人動かさんとダメっぽいですね。これでどうだ？よしよし。いい感じだ。さあ、入れ。よしよし。で、ここに来たはいいけど、おや。危なかった。誰もいないよ。刑事は大抵昼勤務だ。それでバクスターの部屋はどこ？右手の奥だ。分かった。何なんでしょうか。自分の部屋なんでしょうか。レックス・レイズ、レックス・レイっていうと兄弟の部屋かな。ですね。ひげがよく似た兄弟の部屋ですね。お前のおかげでジュリアの心の病は随分とマシになった。